チャット GPT で4コマ漫画が作れるようになったと聞いたので、早速昨日作ってみました。すごく楽しいです。ただ時間がかかったり、あと修正も必要だったりするので、忙しい人は何か他のことをやりながら書いたらいいかもしれないです。私もパソコンでチャット GPT を2つ開きながら作業していました。ランサーズで見てみたら、漫画を依頼するのに何万円、十何万円とかかかるんですね。簡単ですが、作り方をブログに載せています。ブログをご覧ください。